ブラオはソマリランドのトゲアー州の行政中心都市。ただしソマリランドの独立は承認されておらず、国際的にはソマリアの一部として扱われている。ソマリランドでは首都ハルゲーサに次いで人口が多い。ブラオは1991年5月18日のソマリランド独立とともにソマリランドの一部となった。ソマリランドの独立宣言は 現在の首都、ハルゲーサではなく、ブラオで行われた。ソマリランドの他の都市と同様、国外からの援助で復興を遂げた。経済的にも発展しており、周囲の地域から人々も集まってきている。ブラオの人口は、年々増え続けており、2006年の議会選挙の時、の人口は15万4000人ほどである。 ただし国勢調査は20年以上行われていない。住民の大半は、ソマリ族のイサック氏族のハバージェクロ氏族、ハバーイオーニス氏族である。ブラオには24時間使える電気があり、地下水を水源とした水道もある。商業も行われており、観光客も来る。ブラオの気候は、ソマリア北部の他地域と同様、年を通じて暑く乾燥している。 6月から8月にかけての平均気温は、日中摂氏35度、夜間摂氏25度である。冬季は、日中摂氏27度、夜間摂氏14度である。12月と5月には、時々雨が降る。町の真ん中に、東西方向に棘や川が通っているが、和地であり、水は、時々しか流れない。町の中央部にはこの川をまたぐ新しい橋が、 かけられている。野生動物は、食料や、繁殖地を探してブラオ周辺にも現れる。よく見かける動物はクーズ、イボイノシシ、グレビーシマウマ、アフリカのロバ、野鳥などである。ブラオの南方はサバナであり、ライオンやヒョウなども見られる。また、カラカルの世界最大の生息地があることでも知られる。ブラオにはバスが通っており、ブラオ空港も整備されている。 ダーロ航空により、ハルゲンサ、エチオピアのアディスアベバ、イエメンのサネアなどと繋がっている。道路を通じて、港町ベルベラとも繋がっている。ありがとうございます。